こは死のジャングルとも呼ばれる危険地帯。家族の人たちが、川を渡っています。幼い子供にとっては大変険しい道のりとなっています。道なき道の先に希望はあるのか。アメリカ移住を目指し命がけでジャングルを進むハイチ難民の家族に密着しました。コロンビアの海辺の小さな町に今難民が殺到しています。海岸に立ち並ぶ難民のテント。この先を暗示するかのように強風が容赦なく吹きつけます。ここでハイチ出身のジャンさん家族に出会いました。6歳のサライカ、2歳のマリア、父、母の4人家族です。娘たちにはいい国で生活してほしい。私たちは大変苦労してきたので、同じような人生を歩んでほしくないです。11年前、ハイチを襲った大地震。その後、ジャンさんは仕事を求めブラジルに渡りました。ショッピングモールに勤めていましたが、コロナ禍で解雇され、職を転々とするも暮らしが全く成り立たなくなりました。しかし母国のハイチには大統領が暗殺されるなど政情不安と治安悪化で戻ることができず、アメリカへの移住を決意。バスを乗り継ぎ1ヶ月前、コロンビアのこの港町にたどり着きました。Todo sonho é ser de bailarina. Eu adoro bailarina. Vai realizar? Vou. アメリカでの夢を語るサライカ。あどけない2歳のマリアはようやく言葉を口にし始めたところです。実は私は怖いんですよ。何が起きるかわからないし、どこに危険があるかわからないですし。妻が恐れているものはコロンビアとパナマの国境に広がる100キロ以上の密林、死のジャングルとも呼ばれるダリエンギャップです。南米からアメリカを目指し陸地を移動するには通過しなければならず、歩いて抜けるのに6日以上かかります。ジャングルで見つかった幼い子供の遺体。今年だけでも死者は子供を含め200人以上に上ると推定されています。感染症や毒蛇、さらに武装組織による略奪、レイプなども多数報告されていますが、希望の地アメリカを目指しジャングルを渡る難民は急増しています。今年すでに去年の10倍以上にあたる10万人近くがこの地を渡り、うち2万人が子供なのです。この日、ジャンさん家族がボートに乗り込もうとしていました。ジャングルに入るためにはまず湾の対岸に渡らなければなりません。31日間もこの町にいて、ここまで本当に長かったです。1ヶ月先まで席は完売。難民が殺到したことからボートに乗る人数が1日500人に制限されているのです。難民の中には席が空くのを待てず、真夜中に密航するケースも後を絶ちません。転覆事故も相次ぎ、先月も子供が犠牲になっています。移住を目指す人々が今海での移動を終えて到着したところです。ジャンさん家族も今陸に上がりました。バイクでジャングルへの入り口を目指します。その手前にはギャング組織の支配地域があります。難民は1人200ドル、ジャンさん家族は4人なので800ドル、およそ9万円を
通行料として支払わなければなりません。今年だけでもすでに10万人、およそ23億円がギャング組織に渡った計算になります。難民を食い物にしているのではないか。ギャング組織のメンバーに話を聞くことができました。いや、私たちの活動は難民へのサポートだ。私たちがいなければもっと多くの人が命を落としている。ジャングルへの入り口であるこの難民キャンプではおよそ500人が一晩を過ごします。いつたどり着けるかは分かりませんが、難しい道中になるだろうと感じています。明日はどうなるか分かりません。神のみぞ知ることです。午前6時、ジャンさん家族は死のジャングルへと向かいました。命がけの旅です。今、家族の人たちが、川を渡っています。川の流れ非常に速くて、幼い子供にとっては、大変険しい道のりとなっています。Desculpa. Até agora 序盤は少し大変でしたね。これから何が待ち受けているのか。Tô muito bem. Eu adoro atravessar água. Vai, não precisa ter medo, irmão. Mete um até com Vem cá, vem para cá. 道なき道を進みます。出発して13時間、パナマとの国境までたどり着きました。神のおかげでここまで。簡単にここを乗り越えることはできません。自分を信じるしかないです。努力と強い忍耐力が必要です。翌朝、ジャンさん家族は再び歩き始めました。ここからさらに険しさが増し、ジャングルを抜けるには5日以上かかります。ジャンさん家族は今どこにいるのでしょうか。ハイチ難民のジャンさん家族、私たちの取材の後どうなったかなんですが、こちらがですね、昨日現地取材班に届いた写真です。7日間かけて死のジャングルを抜けてパナマに到着したということでした。ただここからさらにアメリカへの旅が続くということになります。生き抜くためとはいえ、小さなお子さんも命がけの行動が余儀なくされるという厳しい現実、心に留めておきたいですね。